わー、すごいね。飛行機だね。現在飛行機も立ってる。あ、そう。下にちょっとシマウマ、ライオンわかんない。これぞカンボジアに着きました。カンボジアに着いた。あこんなだ、あこん。ひなたにカンボジアに到着しまして、ママのお友達と招待会があります。Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.